うちでね、ペットと一緒に散歩すると体調良くなるんですって言うんですよ。なんででしょうかって質問するんですよ。病院に来るときペット連れてこれないから歩くにも大変だって言うんですよ。極端に言えば。そうすると、ペットをね、散歩するとね、体調がいいって言うんですよ。それだけね、ペットがもうコントロールしてるんですよ。考えられないんですよ、普通の人から見ればそんなこと。ありえないと思いますよ。でも、実際にそうですよ。末期がんになる家族は治療の優先順位までわからなくなってしまった。いや、末期がんだよって言ってるんだけど、あのー大体ね、西洋医学をみんなね、信用しますよ、最初。漢方薬だとか、私がやってる治療なんていうのね、第2、第3ですよ。でも、手術を2回ぐらいしてしまうと、今度、西洋医学でも捨てられちゃって、あの、今何やってますかって聞くとね、漢方薬だって、漢方薬2箇所に通ってるって言うんですよ。でも、良くならないって言って、来るんですよ。そうだったら、最初からもう自分でも考えて、予防的なことをね、やってた方がいいですよ。そうでなくたって、猫八さん見てね、元気な人がすっと2、3日で死ぬわけですから、大変なもんです。がんというものはそういう病気なんですよ。ずーっとね、寝たきりすぐ死ぬっていうのもね、元気だったの人がある日、突然ガンと死んでいくんですよ、がんっていう病気は。うん、即効性のある、そういうがんもありますので、気をつけていただきたいと思います。あとは何だ、40。当時っていうのは、前から話したことはあるんですけども、えー、当時っていうの、昔の当時って何て言ったかっていう、10日間お風呂に入ることが当時だよっていう、最初は言っていたんです。当時は10日間、温泉に入って心身を癒すことなのです。まずね、温泉療法って言っても10日間入ってる人いないと思う。どうにもならなくなっている。日光の、今度5月にまた行くんですけれども、そういうちゃんとした泊まって、その専用の温泉がありますよね、そういうのが入るところ。でも、そういう温泉には入んない方がいい。重病のばっかり入っているから、もらってしまうんじゃないかと思う。泊まり込みで入ってる人いるんですよ。現代医学でももう治んなくて、そういう温泉に入って、部屋を借りてですね、温泉に入ってる人いるんですよ。でも、我々入るんだったら、500円とか300円とか出して、みんなが入れるところに入った方がいい。本当にね、大変な患者さんがそういう時に、ね、泊まってね、やってますね。僕が言ってる統治ですよ、本当に。だからあそこ有名だからなんて言ってそんなとこに行かない方がいいよ。一般的が入るところが何部清潔だかわからない。そういうことが実際に自分のあの体験で分かりました。大体ね、3日4日ぐらい温泉旅行に入るんですけど、その3日目あたりが一番疲れるんですよ。して、普通旅行に行って、疲れに行って帰ってくるんですよ。普通の温泉に入るっていうのは。だから旅行は疲れに行くようなもんだって。でもまあ入んないよりいいよ。でも体力ないとね、その人は逆効果に出る可能性もあります。10日間入浴すれば健康になれるのです。当時を覚えてください。分かっていても、現実的には長くて3日間ぐらいです。それでも良いことです。天津神は43度以上の
高温ががん病に効果あります。がんは熱に弱い。人間が病気になるとき、心身ともに低温の時に病気になる。低温の時に風邪もひいているんだ。風邪ひく時は、やっぱり体が冷えてる時に、風邪ひいてる。がんでもそうですよって言ってるわけです。ピット脳は天津神の導きにもいちいち最初に文句言ってから仕方なく応じる脳は未だにピット脳なのである。素直な人間の脳になってください。なかなか誘われても生きにくいっていうのがいるわけね。そして、いいよって話聞いてて、ああ、いいよ、行こうって言って、プラス思考だったら、その人はすごく効き目がある。本当にね、気持ちの持ち方で運勢まで変わるんですよ、この人間っていう人間は。いい湯だなと思って風呂に入ったらね、いい湯なんですよ。こんなのダメだなって言って入ってると、やっぱりダメなんですよ。だから、気持ちの持ち方っていうのはね、すごくね、影響しているんです。3として、気持ちの持ち方で運勢まで変わる。気持ちの持ち方が悪い人は着物の人になる。霊障の持ち主になる。考え方が古速的で場当たり的で私利私欲であり、この世の世しか知らない貪欲な着物人です。私は既存の着物宗教神仏農人ではない。別天天国から直接に私に降臨してくれた天津神々の神力によって振り玉をいただき、世のために活躍しております。どこも体が悪くない人でも一度のがん、免疫、リンパ、手術で救われる。こういうことで救われるっていうんで、天津神っていうものは、その辺の神社やなんかの方からいただいている神じゃないんですよ。直接、別天天国の方から直接に僕のとこには私がいただいてお札を作っているんです。どっかの神社に行って、神社参り行くのはその神社に教えに行ってるんですよ。彼に伊勢神宮に行ったって、こういうあれじゃダメだからって言って、神様までじゃこういうふうに祭るんだよって言って、伊勢神宮は今、天津神と同じ神様が今、新しいところに入っているわけです。結構数多くの僕神社に行ってきましたけれども、教えてきてるんですよ。神社にこうしないとダメだよっていうことを僕は言い伝えに行っているんです。それをどっかの神社からもらったりなんかじゃなくて、そういう神様として働くのにはこういう高校でしなきゃダメですよっていうことを伝えに行っているんです。新田さんみたいね、外国の方まで行って、なんかご利益もらい行こうっていうんじゃなくてその神社に対してこうしなさいっていうことで教えに行ってるんですよ、僕の場合は。だから今行くとこっていうのはあんまり、ないんで、だから今言ってるイザナギの神様を祀ってる神社なんていうのはダメなんですよ、神社として。アマテラス大神様を祀ってる神社だってまあダメなの。それ伊勢神宮っていうのはその自分とこの権力があってその神社にお札を送っておくすんですよね。アマテラス大神っていうのは神様を送るっていうのでもそれはねよく考えたなと思うんですよ。普通の神社でお札を渡すのはこの辺だったら氷川神社って言って神社のお札を渡すんですよ。ここにも書いてあった熱田神宮だった熱田神宮っていうお札を渡すんですよ。でも伊勢神宮だけはね伊勢神宮っていうお札を渡さないんですよ。アマテラス大神っていうこのお札を全国にこう送るわけですよ。そうすると
どこでも入れるんですよね。伊勢神宮って持ってくると、伊勢神宮じゃでないとダメなになるんですけども、ここだったら氷川神社で、氷川神社からお札をもらってきたら、そこに天照大神って言ったら、そこにお社に収まることができるんですよ。でも皆さんがお祭りしているのは、いろいろなね、神社をお祭りするとね、喧嘩始まってダメなんですよ。神社のお札。新田さんとこだと神社どういう神社？八坂神社とか。僕言ってるのは、あと、京都だったら何あるかな？神社。ああ、下鴨鴨川神社ね。そうするとそこで、そうすると、それを、お札渡してくれるのは、下鴨神社とか、何々神社とか、あと、八坂神社って言って、八坂神社はスサノさんって言ったって、スサノさんのお札渡さないと思うよ。その時に、八坂神社は八坂神社っていうお札ですよ。あと、下鴨とか、なんかっていう神社あったら、そこのお札のあれだから、それを神様でお祭りすると、喧嘩始まる。だから、そういうことは、ダメだよって。だからそれは素人なの。その神社の中にいろいろな神様が含んでいるわけだから、そうすると俺がいるんだよ、俺だよってこう始まるから、そういうね、お祭りしているうちもあると思うよ。神社のお札をやっている。今まで皆さんもね、神社をお祭りしたことある人はそうだと思うよ。この辺だったらなんだ。川島さんで言って三峯神社だってね。三峯神社祀ってたね。三峯の方と、あと地元の神社で、やっぱ天照さんですね。天照大神なの？そこは。その地元の神社は何ていう神社？地元の神社は、ちっちゃい神社なんですけど、上高の神社って全然知られてない神社なんですけど。上高神社。そして上高神社っていうのがお札ないの？はあるんですけど、ただ氏子さんの方が天照大神を神社の神主さんに頼んでもらってくるんですよ。それとは別にその地域のあれで、あとはその他に何か神社祀っていなかった？あとは三峯の方ちょっと。三峯とあと。あとね、じいさんがいろいろ。きっとそうだと思うんだよ。うじゃうじゃと。普通はそうなんですよ。そうすると、その神社と神社が戦い始まるよ。その天照そのお札っていうのは伊勢神宮から回っていくんですよ。そのお札。昔からのしきたりなんだけど、それをもらわないといいんだけど、もらわざるいないっていうのもいるんですよ。お付き合いだっていう人も中にいるの。もらわないとダメだって。でも、もらわない方がいいんですよ。京都はね、平安神宮のあれが町内会で回ってくるんですよ。ああ、やっぱりそう。それは平安神宮っていうお札。そう。ああ。桓武天皇が祀ってある。じゃあ、新田さんとこも祀ってたことあるんじゃねえの？いや、前は。もう今どうしよう言って妹が下駄箱の上にちゃって置いたら。ああ、もしたの一番いいよ。もした方がいいよ。もしてください。僕ね、そういうお札がどこあるかっていうの分かる。高岡さんの時はほら、障害者のあれ、って言って、うち行ったの。そして、この引き出しの中にね、お札あるから探してくださいよって言ったら、やっぱり氷川神社のお札あったもん。でそういうふうに粗末にすると絶対ダメ。たたれくるよ。天理教の人のうちに行って、本棚いっぱいあるんですよ。この中にお札あるから、ちょっと探してって言ったらね、やっぱり出てきたよ。
だからそういうふうに、そういうの、紙切りだって思わないで、そういうのはね、蒸すの一番いいよ。そういうのは蒸してください。いらないものはもう蒸してください。すごいんだよ、そういうのは。紙切りだからどのこのなって言ってね、簡単に考えたらね、大変なんですよ。駒さん、吉永家はどういう神社、そういうのを祀ってね。神社を祀ってんじゃね。だからそういうのはね、円満にいかないんだよ。その家庭内が。だからいっぱい祀らない方がいいんだよな。だから難しいよ。神様っていうのは。天使いの場合はね、すごいでしょ。神様本人なんだよ。だからその本人だから治療できるんですよ。そのね、神社とかっていうのはダメなの。その神社にもね、一柱の神社っていうのないから、真正まで行ったらね、すごく多い。だから仮に駒さんの子供をね、小学生でもいいや、中学生でもいいけど、名前をね、何年何組の誰々って言わないと分かんないんですよ。その学校見て、この辺だと講和小学校って言うんだけど、講和小学校って言って、これだ氷川神社って言ってお札を祀ったって、その中の誰々さんって言わないとダメなの。そしてね、そういう分かんないもんだから、お札だけは何々神社、平安神宮ってお札彼に祀ったとしても、そしてまだ、こっちに祀ったとしても、じゃあ祈願したら、じゃあどの神様が来てくれるんだって分かんなくてね、手合わせてね。そしてお札同士で喧嘩始まるんですよ。でもそういうことも、実際はね、分かってなくてやってんですよ。そしてね、うまくいかないって始まってくる。結婚できねえんだなっていうのはみんなそうなんだよ。その祭り方が悪いからダメ。じゃあ今日時間ですんで、なんか質問あります？まあね、4分の話をしながらでも、勉強になっていくと、結構ね、4分の話が重要ですので。じゃあ終わります。どうもありがとうございました。